こんばんは、ガツノリです。今日も食事の内容と体重の変化を記録投稿していきます。いつも通りというか最近ずっと同じですね。この牛タンした塩コショウ焼き、もしくは牛タンした塩コショウ煮の煮汁を使って煮込みを作ってますね。これを繰り返し食べてます。で、今日は牛最後ですね。もう5キロ買ったやつがもうこれで終わりです。牛タン塩コショウ焼き煮を十分煮てから冷やして味を染み込ませてます。加熱して冷える時に熱が染み込むので、そういう意味では一番今が美味しいと思います。で、これをまあメインに食べていこうと。で、それに対して今まで作ったやつをだしに野菜豆腐を煮込んだやつがこれですね。まあ最近ずっとこれ食べてます。で、体重ですね。体重、肝心の体重です。今日はね、朝起きてから全然水も一滴も飲んでないし、便通も昨日の便秘から出ましたので、便通もあり水分も一滴も取ってないので、昨日より体重は減ってます。 56.6、 体重 56.6、 昨日に比べて、そうです、 500g 減ってますね。でもこれは水分取ってないので当然です。体重 55.6、 体脂肪率 13.5、 基礎代謝1320、内臓脂肪レベル5、筋肉量 46.4、 筋肉量スコアマイナス2、推定骨量 2.6。 今日のはあくまでも参考です。当てにならないですね。はい、もう一度、煮込みと牛タン下の塩コショウ焼きです。今日はこれで終わらさせていただきます。